はい、お疲れ様です。山です。キングダムハーツバースバイスリープファイナルミックス続きやっていきます。はい、じゃあ次が、エンチャンテッドドミニオンということで、眠れる森の美女だね。はい、いきましょう。で、装備は装備じゃない、なんだ、装備かはこのロックスプレンダーに変えてるんで攻撃力が1アップしてますと。で、魔法が、まあ、特にかな。まだちょっといろいろ足んないね。ただまあ、エアロとケアロがゲットできたんで、でかいかなっていうところで。で、マグネも2つあるんでね。まあ、上がり次第ね、合成できるんで、いいかなということですかね。1個合成しとこうか、このバインドってやつね。ちょっとまだね、合成によるアビリティとか、ゲットはできてないんで、あんまりね。ブリザード、ブリザードブレード。バインドを使おうか。エアロラ、あ、マジで？あ、マジで？あー、エリアルブレイクとエアロを足せば、エアロラになるんだ。同じやつ二つじゃなくてもいけるんだね。それだったらこっちの方がいいかな。はい。で、あ、初めてじゃない？アクアでこれやんの。これいいんだよね。いいというか、やんないとね、足んないんだよね。え、どうしようかな。ここら辺結構大事なんだよね。あの、ファイヤーの属性ダメージアップとか、クールタイム減少とかね。はい。まあ、どれも大事なんだけどね。どうしようかな。最大 HP アップもね、いるんだよね。はい。どうしようかな。まあ、これにしようか。きらめく結晶。はい。ブリザードガードか。ガードも大事だけどね。はい。で、なんだっけ。あ、これか。エアロラね。うわ、いいじゃん。ラが結構早く手に入った気がする。はい。じゃあ、行こう。はい。何？あの城に何かあるの？はい、城スタートなんだ。お、ちょっと待って、ああいうの大事だよ。取っとかないと。はい、行こうか。で、城ですね。ベントゥスではどうだったっけ？あ、そっかそっかそっか。ベントゥスと関わってたね、確か。マレフィセントと戦ってる時にアクアが入ってきたんだよね。そこか。お姫様の魂はもう取り戻したから、あとはマレフィセントをどうにかするみたいな感じですよね。はい。で、このぐねぐねした道を行くのなんか、なんだろうね。いいね、みたいなことを言ってた気がする。はい。はい、まあまあ、ここはサクッと行っちゃった。もう。オッケーオッケー。エアロラ、どうだ？範囲は広いはずなんだけどね。はい。オッケー、前行こう。この上に行きたいんだけどね。どうやって行くんだろう。結局よく分かってないみたいな。エアロラ、あー、どうだ。あ、でもね、気絶してんのかな。あー、いいねいいねいいね。アクア自体が若干強くなってる気がする、多分ね。はい、宝箱、こういうのね、ちゃんと取っていかないと。テリプル、はい。で、あそこはまあ行けないから無視して、あおー、遠距離、ちょ待って、そういうのやめてほしいな。援護とかね。はい、エアロラもまあいいけどね。だって長時間拘束してくれるマグネがやっぱ一番使っていきやすいね。はい、おい、誰か呼んでみる。ベントさんマックスだからテラ呼んでみようか。おい、た
で、テラはね、ゼログラビティがあるんですよ、こうやって。だから、戦いやすいっちゃ安いんだよ。あれ、オーバードライブってさ、もしかして攻撃力アップみたいな効果あんのかな？ちょっと待って、敵いなくなった。で、KR ゲットしたね。今マックスだから、変えて、よっしゃ。これ開ければ、KR ラができるんでね。回復がすごい楽になると思う。何してんだ、お前。何してんだ。はい。OK、レベルアップ。いいね。テラがオーロラ姫の心を奪ったなんて嘘だ。本当だと思う。テラは心よく引き受けてくれたよ。嘘だ。騙されないで、ベン。アクア。テラがそんなことをするはずがない。ベンもよく知ってるでしょ。うん。そうかい。お前がベン。そしてアクア。それにしてもなんと美しい友情だろうかね。でも真実は残酷なものだよ。マスターに言われてきたの。ベン、一緒に帰ろう。テラは？テラはまだ帰れないわ。ごめん、アクア。まだ帰れないよ。俺、早くテラに会わないといけないんだ。ベン！お前もキーブレードの使い手だね。なぜキーブレードのことを知っている？知っているとも。キーブレードが人や世界の心を開き、すべてを手に入れることに必要な鍵だということもね。だからテラに手伝ってもらったんだよ。まさかテラ、本当に。どうだい、お前も私を手伝ってくれないかい？断る。おや、ゼアノートの言った通りだ。なんて頭の固い娘だろうね。マスター、ゼアノートを知っている？少しばかり考える時間が必要なようだ。ここでよく考えておいで。君は？私はアクアと言います。罠にかかってここに。あなたは？僕はフィリップ。僕もマレフィセントに捕らえられたんだ。そしてオーロラ姫が呪いで永遠に眠らされていることを知った。僕は彼女を助けたい。愛しているのですね。今の話は本当ですか？あ、マレフィセントに聞いた。あなたはフィリップ王子。フィリップ王子、誠の愛への道のりは険しいですが、一人で立ち向かうのです。私も同行させてください。マレフィセントには聞きたいことがあるのです。いいでしょう。さあ、早くオーロラ姫のもとへ帰りましょう。はい、フィリップね、捕まってましたね。よし。はい。で、マルフィセント、あんだけベンがね、ベンティスが痛めつけてたのに、まあ、ちょっと休ませちゃったかな。さあ、ファイヤー。ファイヤーはいいかな。あー、ゼログラビで、いいね。欲しい、欲しい。買っとくか。はい。買っといて。で、まあ基本、なんだろう。マグネとあと、サンダががあればね、結構楽なんですよね。サンダガとか、あと、ゼログラビでもいいか。範囲攻撃があればね、すげえ楽っていうのがこのゲーム。
はい、サンダーもね、今は多分1体に仕方ないんですけど、一番レベル高いやつにしたらサンダーがね、範囲内の敵全員に当たるんじゃないのかな。で、その範囲も結構広いんでね。はい。で、ここが一番奥ですね。ベントスでここ入れなかったんですよね。あ、まあそういうことね。さあ、じゃあここから出ればいいんだよね。ワープゾーンを抜けてね、出ていきましょうか。ああ。こいつらね、出が早いんだよ、なんか。攻撃のさ、すげえやりにくい。で、ここ上からの援護なかったっけ？あ、下からの援護か。はい。一体一体は大したことないもんね。おお。おー、マジで？早い。やべ、結構食らった。何？援護があるね、どっか。どこだ？ん？わかんない。ちょっと待って待って待って。はい。なかなかやりづらいぞ、こいつら。こんなもんか。多分上にいるんだよね。あ、あっち？やばいやばい。やばい。あっちにいるね。危ね。あ？わ、めっちゃ来た。手下はやっつけろ。了解。あ、二人で。いいね。なるほど。OK、OK、OK。あ、やって消された。一番マグネ出したかったんだけど。ちょっと待って。まあ、せっかくなんでここで変身しようか。変身じゃない。あ、そっか。これ終わらせないとダメだ。この、フォームのね、技を終わらせないとダメだね。さあ、倒したやつを俺が回収して。なんか四角出てたけど、なんか協力技みたいなのあんのかな？あ、ちょっと待って。サンダーもあるんだ。範囲攻撃が。範囲というか。範囲短いけど、その範囲にいる敵を一掃できるみたいな。あ、そうか、今 D リンク読めないんだ。せっかく D リンクで呼ぼうかと思ったけど、雑魚敵を置いて、あの、星が出る確率もやっぱ、上がるというか、まあ、それだけね、出会えるチャンスがあるんで。で、もう、ワープゾーンはないんだね。はい。まあ、あと出るだけということで、オーロラ姫のとこに、王子様、お届けするっていう、まあ、大事な役目ですけど。なんもない。ちょっと待って。いいか。もういないんだ。マルフィセントね。あ、宝箱。コンフィストライク。混乱ですね。はい。門を開けて脱出せよ。なんか石持ってるね。上をどうにかしないとやばそう。ただこっちから上行けないよね。確か。行けたっけ？どうしようか。どうしようか。ああ、めっちゃ来た、めっちゃ来た、めっちゃ来た。うっそ。先にあいつらやっとこうか。届かない。あ、届かないんだ。そっか。そう来たか。門を開けるってどういうことだ？違うよね。なんかある、あの、回すやつ、あれをなんか攻撃するかなんかで、バブルブラスト、ああ、そっか、技ね。とりあえず下にいるやつ全部倒そうか。ほい、マグネ、
3だ。 OK。 あーいいね。あれ当たったんだ、こんなにこんなに範囲で当たったんだ。全然なんか思ってたのと違う。いいんだけどね、一人にしか当たんないと思ってたから。今だ。上どうしようか。こっち、あ、上に上げてくれるんだ、すげえ。今だっつって、はい、下に落とそうか。多分敵全部倒さなくてもいいパターンじゃない。危ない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 。いや、倒さないとダメか。どうだ。 OK。 当たってるこれ誰にも当たってない気がする。はい、いいじゃない。で、あ、これを攻撃すればいいんだ。いいんだね。はい。そうか。フィリップと協力してか。なんか、そういう感じなんだ。とりあえず敵を倒せばよかったかなと思ったんですけど。まあ敵も倒しつつだよね。倒しつつ仕掛けをね、置いてっていう感じだね。はい。ごめんね。おー、やばいやばい。間違えた。あ、ちょ、また出てたね。四角が。あ、それで多分この上に登れるんだ。こっちね。今まで登りたいと思ってたけど、登れない場所か。また出てた。とりあえず、倒せば、手が開くんじゃない？え、違う？わかんない。どうやったら発動するのかがわかんないな。とりあえず倒すしかないんだね、やっぱ。はい。倒そうか。頑張って。はい。めっちゃ敵いるんだけど。はい。いいじゃない。おーっと、無駄だ。だいぶ無駄になってる気がする。はい。どこどこから上がる？ここら辺じゃないの？違う？また敵いる。どっかない？お、うん？違う。あ、ガードしただけ？倒すしかないか。はい。あ、で、倒せば、こういう感じ。なるほど。いいね。で、あれね。ちょっと待ってね。アブソリュートゼロ。バラの結晶。はい。あ、今ダメなんだ。多分シュートロックコマンドだよね。ほい。OK。アイジャンプ、いいね。で、サンダーがマックスになってるけども、まあいっか。はい。で、シュートロックコマンドゲットしたよね。あちょっと待って、めっちゃあるわ。あ、そっか、コマンドボードでゲットしたんだ。そっか、どうしよう。一発の威力が高いサンダーストーム、アブソリュートゼロ。霊気に覆われた状態で敵に何回も突進攻撃。いいね。ラグナロクは、ベンテスで見たね。アブソリュートゼロも見た気がするな。じゃあ、メテオシャワーにする？かっこいいもんね。で、ハイジャンプ。ゲットしたね。はい。ぐらい？はい。これで一回転するね。いいね。で？わかんないか。使ってみようか。あ、そっか、レベル1だからね。遅いね。ああ、いいんじゃない、いいんじゃない、いいんじゃないいいんじゃない。テラの技のと逆だね。テラは闇のね、弾なんだよね。まあ逆ですね。まあテラもね、最終的にやっぱ悪に
落ちたというか落ちたのかっていうのもあるんですけど、基本的な属性は光ですからね彼も。はい、あ、いいね、サンダーボルト。おー怖い。悪は怖いね、言う言葉が結構ね。お、はい、やべ、だいぶね使いやすくなってきたね。本当に技次第なんで、技をその覚えていくとだいぶやっぱ楽しくなってくるっていうのはあるねこのゲーム。でレベルで覚えるわけじゃないんで、なんかいいよね、そこもいいよね、自分でこう調節できるというか。はい、だからさ、技次第で本当に最初から一気に、ね、強くもなれるし。ういー、すげえ。さあどこだ、見えない、こっちね。もういいでしょう、ほっとく。そしたらね、お金を落とさないんだよねこのこいつはね。はい、あ、ちょっと待って、今呼んでこうか、テラ。スライドダッシュ。あ、でもやっぱ強くなってるね、一発が。もっとダメージ低かったもん。はい、落とさない。星がもう一個欲しいんだよね。ないね。はい、またこの道を戻っていく感じか。どうしようかな、お城まで行けばいいんだよね。どうだろうね、まあここまでテラとベンテスと来てやっぱり同じルート何回も通ってるんでね、全部撃つともどうかなとかね思いつつやってはいるし、多少カットもしてるんですよ今まで。だからね、どうかなとか。あ、でもね、やっててね楽しいんで、基本こういう雑魚戦もね。だからまあ、やっどうしような、まあ一応取っとこうか。はい、喋りつつね。はい、なんだこいつらは、やっといた方が良かったと思う。あのね、いい素材をね落としてくれるんですよ確か、あの合成用のね。え、何も落とせなかったけど、落とす場合はいいものを落としてくれましたね。はい、おい、めっちゃ出てくるし。でもね、やっぱ早くなったよね雑魚処理が。それが楽しい原因かな、原因理由かな、それはあると思うんだよね。遅っ。でも弾の出は早い。はい、当たった。はい、当たんない、めっちゃ上いく。ちょっとまだ出てこない。はい、一発当てれば落ちてくるから。ほい、いいんじゃない？はい、ポーション。ここやっぱ長いね。はい、取れる。フラワーステッカー。はい、ポーション、いいね。聞いた。どうやらお前は私を手伝ってくれないようだね。だったら教えるわけにはいかないよ。テラがお前を手伝ったというのは本当か？本当さ。テラは己の力に溺れて闇に落ちたんだ。ザレ事！思い知れ。
悪の力を。おお、久々ワン以来だね、マレフィセントドラゴン。いや、リクでもやったね、キングダム、リチアムメモリーズだっけ。これね、この一発一発ね、これダメージあるから、基本はもう地上であんまりなんかしたくない。おお、当たんないな。今だ、え、あ、ちょっとごめんごめんごめん。ほい、すげえ、そんなんあるんだ、強力技じゃん。ほい、危ない危ない。今だ、またちょっと危ない。ケアケア、あ、お、王子王子、あ、やべ、これやられる。回復手段が今ないぞ。ちょっと厳しいかな、厳しいかな、ごめんね。一発でももらうと終わっちゃうからさ。入るね。あ、とりあえず王子からの今だにいつでも答えられるようにしたいね。したいね。あー、これ危ないんだよな。いや、基本横に行こう。横にいて、いや、これ当たるんだ。こっち？ちょっと、あ、今だと、オッケーオッケー。はい、ちょっとでも良くないな。フィニッシュ。ちょっと危ないんだ、ケアルもう一個入れとくべきだったな。これ呼ばないで呼ばないで、あ、呼ばないで呼ばないで、すぐ行くから。え、これ終わんない？はい、あ、すげえ楽。あ、飛んでった、遅いか今じゃ。いや、だってあん中に突っ込むのちょっと難しいよ。あ、お、今だ、はい。おお、いいねいいねいいね。あ、乗った乗ったんだけど、フィニッシュ。ああ、落ちた。王子王子王子、あ、王子王子、どこ行った。やべ、うーわ、王子王子王子、よし決めよう。お、いいよ、なるべくダメージ与えよう。フィニッシュ、フィニッシュはやっちゃダメなんだね多分さっきも落ちてたもんね。で、さっき、おお、当たる。さっきこのままね、炎食らってやられたんで、後ろに陣取って、王子王子来た、王子来た、王子頼む。どうした王子。オッケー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 、オッケー、ナイスナイスナイスです。オッケー、フィニッシュは入れないようにしよう。フィニッシュで出たら魔法使う。あ、縦に落ちるんだなるほど。で、横にいて、オッケー、当たんないの、なんだ、フィニッシュ、いいじゃない。王子王子どこ行った。王子が来ないとちょっと厳しいんだ。いない、王子、あ、来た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 、ナイスナイスナイス、いいぞ。この戦いほど味方がすごいいないとやばいのはないね。 OK、 ナイス。
とはみこることなし。まことの愛がお前を打ち滅ぼした。私は愛なんて脆いものに滅ぼされたりしないよ。闇の住人であるお前にはわからないだろう。まことの愛を宿した光の心の強さが。何度挑もうとお前は光の心に勝てない。覚えておくがいい。お前たちのような光がある限り闇はついえぬ。テラのように闇に飲まれ我が力となる者がまた現れるのさ。テラ、闇に落ちたりしないよね。終わったね。まあ全体的にこう締めを見れるのはやっぱいいですよね。しかもめでたしで終わってるんで、ね、で、テラに関してはまあ信じてはいないですけども、そのマレフィセントの言葉をね。でもやっぱ不安ですよね。あ、そっか、ここで全員またね再会しますね。あー、なるほど。はい、ということで今回はこれで以上で、じゃあ次回ねレディアントガーデンでアクアって何するんだろうね。わかんないけど、またドナルドのおじさんと会うのかな。はい、今回は以上です。ありがとうございました。